どうもこんにちは、松井塾の松井ですということです、本日のテーマがこちらということになるんです。こちらになるわけなんですけれども、大学に行く目的について考えましょうということでお話をさせていただきます。で、皆さん一体何のために大学に行くんですかっていうことなんです。いいですか？皆さん大学に何のために行くんですかっていうことになります。はい。でね、ここのところをちゃんと持って、ちゃんと大学に皆さん行ってるのかなっていうのは、ちょっと私ははなはだ疑問です。はい。はっきり言いますが、ちょっと疑問があります。本当に、その、何しに大学に来たのっていう、何しに大学に来たのかなっていうのは、わかんないんだけどっていう風な形になるんですけど、で、こういう人いっぱいいます。で、人間って別にそんなにできたもんじゃないと思ってるんで、私は。いい加減な気持ちで大学に来ちゃう人も多いと思います。はい。で、大学、なんとなく大学に来たとか、なんとなく平均年収が大卒の方が高卒よりも高いから来ましたとか、そういうので多分いっぱいいると思うんですよ、正直。正直。どうですか、皆さんも。そういう人結構いると思うんですよ。違います？だから、そういうのが全部全部悪いっていうつもりは全くないんですが、ないんですが、大学に行く目的があやふやな人ほど、私は将来的に多分奨学金とかでパンクする危険性が高いんじゃないかなって私は本気で思ってます。本気で思ってます。はい。だから、大学に行く目的についてきっちり決めた方が私はいいと思ってます。はい。で、私の個人的意見なんで、それは違うよっていうんであれば別にそれは違うでも構いません。私ははっきり思ってるのは、大学に行く目的は何のためですかって言われたら、社会に貢献するためだということだと思ってます。はい。それ以外に答えがあるのかっていうふうな人です。なので、例えば大学に行きたいんですって言ったとします。何でもいいです、別に。弁護士になりたいです。検察官になりたいです。まあ、警察官になりたいです。大手企業に就職したいです。人よりお金いっぱい稼ぎたいです。お医者さんになりたいです。看護師さんになりたいです。私何でもいいと思ってますよ、それは。ただ、私は根底に大学に行く目的は何かと聞かれたら、これは社会に貢献する目的でしょっていう。それ以外の答えはあるのっていう話です。はい。だから、極端な話を言えば、大学に行く人は高校に行って卒業して働いてる人よりも高いモラルを持ってなければならないと私は思ってます。したがって大学に行って遊びに行っているんだとしたら、それはただの借金です。ただのローンです。遊びに使ったお金と全く一緒です。はい。だから、ここのモラル意識っていうのが低いんだったら、大学には行くべきではないです。はっきり言うと。で、なんでかっていう話なんですけど、こういう感覚で大学行くでしょう。で、大学って基本的に自由なんですよ。自由なんですよ。何勉強してもいいんですよ。何勉強してもいいんですよ。で、何に時間使ってもいいんですよ。ただし、全部自己責任。それがどう生きるのか、どういうふうに生かされていくのかっていうことは、全部自己責任だから大学なんです。専門学校でも一緒だと思ってますよ。専門学校でも一緒だと思ってます。短大でも全部一緒だと思ってます。だって入る前も義務教育じゃないし、入ってからも義務教育じゃないから。はい。で、ここで大事になってくるのが、奨学金は前にもお伝えした通り、親と子供の借金ですよって私何回も言ってるじゃないですか。言ってるじゃないですか。国の借金じゃないんで、親と子供がした借金ですよっていうことになってるわけですね。はい。で、ここで大事になってくるのは何かっていう話になってくるんですけど、意味もなく大学行くでしょ？意味もなく大学行くでしょ？そうするとまず何するかって留年するんですよ。可能性として。留年するんですよ。で、留年すると、要するに、4年間の学費分プラスアルファ1年間引っかかってくるんですよ。例えば100万円分の要するに、学費がかかってますよっていうんだったら、4年で卒業したら400万なんですけど、5年で卒業したら100万円なんですよ。500万円。わかりますか？わかりますか？で、就職1年分遅れるから、年収もその分減るんです。機械損失があるんで、300万ぐらい減ってるんですよ。簡単に言うと。ここわかります？ここわかります？だから、イメージとして覚えておいてほしいのは、
大学入って留年するってことは、機械損失で300万飛んでるんですよ。300万飛んでるんですよ。簡単に言うと。ここが大事になってくるんです。でも、ここで考えてほしいんですが、大学に入りました。勉強をする気がないですっていう人はいたとしますよね。誰が助けるんですか？これは。誰も助けないでしょ。そうでしょ？誰も助けてくれないんですよ。だってお前自分で来たんじゃんっていう。お前来たいから来たんちゃうのって金払ってまでって。いうことです。いや、ここももっとだから真剣に考えてくださいねっていうことなんです。で、安易な気持ちで、大学に行く目的が安易な気持ちなんだったら、正直私はお勧めしません。これは全くお勧めしません。すごくその大学っていうもの、まあ一流大学っていいのかな。まあ一流大学を卒業してる人たち、いっぱいいるんですけど、の感覚と、そうじゃない人の感覚って、ズレがあるんですよ。わかります？私が言ってるのは一流大学を卒業して、きちんと就職もしくは起業したりして、しっかり働いてるっていう人を前提にも話してますけど、その人たちの感覚と、要はそうじゃない人たちの感覚ってずれてるんですよ。ずれてるんですよ、はっきり言うと。で、一流大学に行く目的は何ですかって言われると、大体、就職されてやってるっていう風な形で多分この質問をするとね。いや、それは決まってるだろうと。その一生懸命死に物狂いして勉強して、大学に入って一生懸命、要するに仕事につけるだけのスキルを身につけて、で、社会に対して貢献していくためでしょっていう、この3本がセットになってないとおかしい。この3本が。で、この3本がセットになってないから、道を踏み外すんです。多分ね。で、まあ、そうじゃないよって人も多分いっぱいいます、多分。そうじゃないよって。いや、そう思ってたけどできなかったって人はいっぱいあるんですけど、その、スタートラインにまず乗る前の段階でつまずいてるんですよ。これね、多分本当に失礼な話だと思うんですけど、その、多分、世の中の多分 99% の人々は、多分、大学に入ったら、その、たくさんお金がもらえて、全然働かなくてもいい職場が用意されてると思ってるんですよ。そのパソコンを使いながら、クーラーの効いた部屋で、日がない一日コーヒー飲みながら、YouTube でも見ながら、8時間して、ゴールデンウィークは、セブ島かどっかに行ってる職業があると思ってるんですよ、多分。頭痛いんですけどね、こういう話聞くと。んな職業あるわけねえだろって話ですよ。多分、これ、証券マンの方見られたら多分、はぁっと思うんですけど、証券マンって多分、適当にパソコンで、こちょこちょしてたら、売り上げが2億円ぐらい、入ってくると思ってるんですよ、多分ね。で、年収1000万ぐらいもらえるっていう感じだと思うんですよ。はっきり言いますわ。多分、証券マンやってる人分かってもらうんですけど、証券マンほど激務な仕事なんてないですよ、多分。証券マン激務ですよね。僕が知ってる限りは証券マンの皆さんって激務だったってイメージあるんですけど、それこそもう朝昼晩なんてもうないでしょ、あんなの。なんかあるんですか？私が言ったような状況になってるんですか？そのコーヒー飲みながら、パソコンクリックしながら、YouTube 見ながら、そのノルマが達成できるんですか？できないっすよね。っていう人たちが作る職業っていうことが基本的には大卒を目指していきますって言ったら、そういうはずなんですよ。で、総合職っていうことになったりして、まあ技術職でも何でもいいんですけど、甘い世界の話をしてるわけではないんですよ。別に。だから、みんな本当に大人になるんだったら、ちゃんと大学に行く目的と意味は考えておいた方がいいです。で、私はいつも言ってるんですけど、大学で東京大学に受かったんだったらもう遊べと。これは言ってます。なぜならコミュニケーション能力が著しく劣る人間がいるからだって言ってます。いいですか？著しくその、劣ってしまうっていう人が多分中にはいます。勉強しすぎたっていう状態ですね。
で、それ以外の学校に行ってるんであるならば、それ以外の学校に行ってるんだったら、もっと勉強しないといけないんです。もっと勉強しないといけないんです。会社の経理とか、そのなんやかんやっていうところで、基礎的な知識量が大卒の平均に達していない可能性が非常に高いんです。大卒として求められている戦力値に達成していないっていう状況が極めて高いわけなんです。だから、大学に行く目的っていうのが、いい就職をして、遊んで、ダブをして、社会に迷惑をかけるために大学に行くんだったら、そんなことはないよってことです。だから、社会に貢献するということをちゃんと覚えておいてくださいってことです。社会に貢献するって何ですかって、一生懸命働いて、顧客の皆さんを満足させて、会社を要するに満足させて、税金をたくさん払うってことです。いいですか？そのためにはどうするんですか？激務に耐えるんですよ。激務に耐えるんです。よろしいですか？大丈夫ですか？楽して大卒の肩書きを得て、楽な就職をができるって思ってたら大きな間違いですよ。大きな間違いですよ。それ、でも、まあ、正直な話だと別に高卒だからとか中卒だからとか言って、そう、楽な仕事ってないと思うんですけどね。そもそもが。そもそもがずれてるんですよね。この国の社会の人間として生きていくためには、一生懸命働くっていう勤労をしなきゃいけないんですよねっていうルールがあるんですから、その根本を要するに履き違えてるのと、まあそもそも大学行くとか大学行かないとかいう以前の段階で間違えてるという気はしますけどね。はい。ということなので、奨学金とかで破産をしないためには、まずね、大学に行くっていうところの目的をきちんと考えて大学に行くようにしましょう。じゃあ、奨学金もらったお金ですね。なんつったんですかね、スマホゲームに突っ込んでみたり、金を突っ込んでみたりですよ。なんでしょうか、遊びに金を突っ込んでみたりって。一応言ってみます。気持ちはわからなくはなくはないです。わからなくはなくはないですけども、確かにね。それは18、19の人間がですよ、突然、お金10万も12万も振り込まれたら遊びに行きたくなるっていうか、目先のことにこう、要するに心を奪われてしまうっていうのは人間ですから、それは、全部が全部悪いとは思わないですし、私も要するにそういう、環境がね、良かった、教育環境が良かったから、それができてるだけだと思ってますけれども、それはわかるんですけど、ね、だからといって別に、救済措置を国が講じてくれるわけではないですから、救済措置を講じて、あなたはそういうふうにやっちゃったんでね、次は気をつけようね、では済まないわけですからね。自分の将来です。自分がやった奨学金の借金です。借金をしておってまで、大学に行きたいと思って大学に行っていると社会全体を見なしてくるわけですから、きちんとね、自分のことを考えて、大学に行くようにしてください。で、私は大学に行くときは、3つ持っといた方がいいと思います。もう一回言いますが、いいですか？まず、大学を出て、きちんと一生懸命働くということが一つ。ね。で、二つ目が社会全体を良くしていくために貢献をしていくということが一つ。そして、もう一個が、たくさん稼いで、税金をたくさん払って、社会に、恩返しをしていくというこの三つをね、しっかり持っていけば、まあ、そこまで道を踏み外すことはないのではないかな、というふうに、私は思います。はい。それでは、ちょっと長くなりましたが、本日も奨学金についてのお話ということで、大学に行く目的を考えましょう、ということでお話しさせていただきました。本日もご視聴いただきまして、誠にありがとうございます。